8月6日、原爆が広島に投下されました。それをめぐるアメリカの準備、あるいは日本政府、ソ連の思惑、そういった全ての政治的な事柄を離れて、爆弾が落とされた町のことを考えてみてください。8月6日、原爆が投下された広島の姿を捉えた写真、実はほとんどありません。これはその数少ない1枚です。この中に写っている方のお一人、この方です。この方はその後何とか生き延びて、そして生き延びただけではなくて、原爆投下の被害を伝え、さらに核兵器の廃絶のための運動に加わることになりました。坪井直さんという方です。坪井さんのお話をお伺いいたしました。早速なんですけれども、被爆された時ですね、学生だったですからね、20歳でいらっしゃる、学校行く途中ですけどね、下級生にね3人に会ってで坪井先輩食べましょうって感じ、朝食をとってね、学生食堂ですよ、簡単なものをね食べて、俺はまたこういう用事があるからすぐ行ける、昼間た多いでね別れたんで、8時12、3分ですよ。その人たちは3人とも皆死んだ。ただ私はそれから約 1.2 キロですからね、後から分かることがね、その時にねこう歩いていけと左の方をね、なんか妙な音がしてシャーッの音がしたんですよ。それではっと思ってね、その時にね私の一番良かったのはそれを何か見ようとしなかった、すぐはっと言って考えてやったんじゃない、こうやった時にその時に今度ピカーッてやって、それから叱ったんだよね、いやそれが私には生きているね、分かれ道だと思ったんです。10メートル飛びましたよ、ペーンってこうね、これは南73年前からずっとこれだからね、それで若い時に恥ずかしかったけれども、もちろんこれやけど、本やけど、これでもね本当はやけどなんだよ、薄なんて見るものがくちゃくちゃだ、もうそれはね1キロぐらいのところのね生きとるやら死んでるやから、そういうところね学校へまっすぐ行きどころじゃないんですよ。それでねもうぐちゃぐちゃなんみんな、自分はそういうのあったんですがね、もうここから学生ズボンねベーッとんでてね、それから夏だからねワイシャツみたいなの着とったんでね、格好つけてここらみんな飛んでる。それでこれもやけどしておりますがね、そういうことがあって人を見たらもう皆転げとる潰れとるね、そのざまばしい表現が難しいが、そういうところでねもう死んどるんだからごめんね失礼いう意味でまっすぐ行こうとするわけ、こういかれんから、だから逃げるのね、そうしもうた、そうしたらねまだ生きとったよね、ベーッと踏んだりするわけ。そしたら辛いと怒られてね、いやすいませんすいません言ってね、それで訳もいいじゃない。ほんであなた助けてあげようとかそういうの一切関係なしに、とにかくすいませんすいません言ってはね一歩にも逃げていったことを思い出す、それはもう男も女もね子供もみんなそうですからね。それは今の市役所の近くですからね、国体寺の方ですから、そこらでやられたんですけれども、いろいろなところに行って休もうかもとか言って皆刺繍いうかね死んだ匂いの、あんなんばっかりでふわーん、いやこれ思ってね、そこを折ることすらダメだ思ってすってて、でそういうようなことを書いてながら千田町にね私の親戚がおったんですよ、おばがね。そこ行ったらねもう来るんですかね、それで
あなたよう生きとったね言ったんですよ。そこ行くまでにねシャツが燃えよったんだからね私は。それを痛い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 と思ってね脱いだら燃える。それは棒じゃないですよ。ブツブツブツ燃える。まあ20分か30分したらねそう裸ですよね。まあやけどがどうなってるやら血はこの出てましたかね。ここからデーッと出てました。そういうことがあってそこらで座り込んでダメなんですか。そしたら街行く人たちが立ち話しよる。おばさん連中。男はあまりおらんですからねあの時、おばさん連中。みゆき橋に仮治療所ができたそうよ。みんなさん行ってから治療してもらいましょうって大きな声で話してる。あともう200、300メートルじゃない千町家ね。8月6日の人が写ってるのは5枚しかない分この真ん中のあれですよ。ここですね。これ、はい、これが私。すごいですね、さん。それは学生友達に会ってるような人があったからそれらがねお前に間違いないと。それからここ行くまでは今のように200メートルをまあ少なくとも1時間以上。それは若い人だったらね10分で行くさってそれね。まあそこへまあやっと着いたんですがね仮治療所ができたいとねうわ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 おるだけで人が。であそこでねやるとまあもうダメだと。だからあの時に石ころを拾ってきてねその歩道へ石ころで坪井はここに沈い何にもないね在学証明書もねみんな焼いて何にもないね。だから坪井はここに沈い書いた。それから何にもすることはないからもうパーッと分からない。そうしていたらね小学校の3年生ぐらい女の子どんどん走ってきる。で私は大きな声でね「おい火のあるとこ行くな火のあるとこ行くな」ってねそれ火が燃えよるところじゃけんその厨房やから。で大人でもね中に一人おって生きるもんできしませんよ。だからそれを言うてね大きな声で言ったつもりでもね彼女からね「へえ」って振り向くことはなかった。それでねちょっと待ってちょっと待ってその子供にはね私の声が引かなかったからそう思ったらねまあ普通にはかわいそうで言うがねそうじゃない何もかもね終わりのような小さい子まで助けられんかいうようなねことになって私はそこでこの戦争負けたようなことを考えましたよ。私も死ぬんじゃねそこで。そういうことがあって元気になったらどうしたらねもう社会で関係ない。とにかく人のために尽くさねえかん。もうお礼を言わねえかん。誰が助けてくれたか分からん言うてねそう言うて私は通してきたつもりですよ。人の命が一番大事なんだからもういい年を取ったら女で男であろうと人を見たらもう絶対にお前はそれにお礼を言うなりを助けてもらったんだからとそればっかりですよ。運がいい人人間かもわからない。はい、やっぱり核兵器を絶対に廃絶しなければいけないという強い信念を持ってそれはね、何が何でもそれは絶対これ私は変わることはないとこういうのをネバーギブアップで表したわけだからね。だからまあそういう意味ではねその要所でねなんだな
自分というものをね常に振り返らされる、生涯のような気もします。オバマ大統領にもお会いになって、そうだからね、日本柱いっぱい、核兵器廃絶はもちろんですよ。廃絶は広島と長崎しかおらんだから、被爆者をね大きく拾ってくれと、ね、オバマさんにあの時もですよ、私はねもう未来志向の方になったんです。国なんかどこでも人間が大事なんねえやろ言うたなここで、喜んでな、これ二度と会っちゃいかんぞということでね、今のようなことをね、オバマさんにも言うために、そういう道を通ってね、で最後には近づき出したら命は大事だぞと、そうなったら国もいらんからにはここのね平和の鐘があるんですよね。誰が叩いてもいい、そういう平和の鐘がある。そこに世界地図がある。国の名前一切ね、どこがどこの国かね、地球のあれが